あえず新しい服をどっかで着てみたい。この服が似合う場所ってどこだろう。なるちゃん、誰だ。私でした。びっくり。ねえねえ、着てみた？あの服どうだった？まだ。まだ着てないの？せっかくもらったんだし早く着ようよ。なんでそんなに？だって見たいんだもん、なるちゃんがあの服着てみたところ。リンネさんに相談しようかな。何何？何の相談？私才能あるよ、お悩み相談。この服なんだけど。あ、この服なんだ、かわいい。え、着方がわからないとか？いや、この服を着るのにふさわしい場所ってどこかなって。どこか近所で。珍しいね、そのためだけになるちゃんが外出するなんて。部屋だともったいない気がして。はい、お悩み解決。もうあそこしかない、ついてきて。あの、リンネさん。すぐそこだから。ちょっと。まさか電車乗り継いでくるとは思わなかった。全然すぐそこじゃないよ。この先にいいとこあるの。服着るだけなんだけど。中華屋さんがたくさんあるとこ。そこの街並みならぴったりだよ、そのチャイナドレス。何度も言うけど、チャイナロリータです。たまにはこういうのもいいね。え、いいって何が？ちょっと異国情緒のある街を二人で散歩とかって気持ちがいいね。そうだね。あ、しまった、カメラ持ってくるんだったな。いいよ、そこまでしなくて。ほら、そこの中華風の建物とか、あとほら、あそこの蓮の池の前とか、いい写真撮れたろうな。誰かに見せたいわけでもないし。うまく撮れればネットとかで大騒ぎされるかもよ。そういうの苦手。そっか、そうだね、了解。ねえ、せっかくだからなんか美味しい中華食べていこうね。うん、じゃあちょっと着替えてくる。うん、じゃあ私肉まん買ってくる。実はさっきから気になって気になって。この町は食欲テロリストだね。ってことで行ってきます。はぐれたわない？大丈夫大丈夫、すぐ戻るから。ああ、でもそしたら私が動けない。仕方ない、待つか。なんでだろう、初めて来た街なのになんか懐かしく感じる。雷？予報では晴れだったのに。リンネさん、遅いな。あ、降ってきちゃった。これじゃ着替えられない。どっか雨宿り。あ、
ママの買ってきた服着てみて。うん、メイもう自分で着れるよ。あら可愛いわね。あ、でもちょっと子供っぽいかしら。子供っぽいのはダメなの？どうしてこんなこと思い出したんだろう。早く雨宿りしなきゃ。ん？何？あの白い影どこ行くの？待って。